アコシュミネトラジ。はい、皆さんこんばんは。いかがお過ごしでしょうか。今夜もこの時間がやってまいりました。アコシュミネトラジ DJ 増本です。はい、この番組でもお話ししてたと思うんですけど、年末に、去年の年末ですよ、バイクの、チェーンを交換して、その後タイヤをボンボンって振って、まあ、あのチェーンをうまい具合に貼らないといけないので、ね、バイクのこの、 あの後ろの後輪を駆動させるチェーン、自転車の3倍ぐらい太いやつかな、まあ、それをしっかりやるために足をでこう蹴ってたんですね。それで膝がなんかその後からずっと痛かったんですけど、ここのとこほとんど落ち着いてきましてですね、はい、歩いても大丈夫なようになってきました。若干階段の上り下りであれかなと思ってたんですけど、今日はいい感じですよ。まあ、この番組にあんまり影響はない、足ですからね。声とか鼻とか、ほら耳が詰まってたら大変ですけど、足なので大丈夫ですよね。ということで、今夜もネトラジースタートです。茅ヶ崎 FM。 はい、改めましてこんばんは、 BJ 増本です。はい、足のついでに言いますと、骨折した、右肩、こちらの方はもうほとんどいい感じで、まあ、2月ぐらいから普通通りですよ。重たいもの持っても、今まではそれほど重たいもの持ったら外れる場合がありますよって言われてたんですけど、2月ぐらいからはもう持っていいですよと、まあ、あのリハビリ終わる時に言っていただけたので、もうそろそろかなというところなんですけどもですよ、その辺の筋を違えたのか、なんかこう動きがおかしいんですよね。はい、折れてるわけじゃないんですけど、そのリハビリを自分でグイグイとやってたりしたもんで、その時に筋を痛めて、50肩40肩みたいな感じの後遺症が残ってるんです。これもほとんどいい感じになってきました。なんかあの去年の、秋ぐらいからずっと体調をどこか痛かったりとかですね、喉の調子が悪かったりっていうところもほぼほぼ回復してまいりまして、まあ、こっから、まあ、あの巻き返すわけではないですけど、まあ、楽しい感じでいこうと思います。で、今回湘南ウクレレクラブの課題曲になっております BJ のオリジナル曲、帰るうちという、まあ、BJ ウクレレ講座 YouTube で上げてます、あれのテーマ曲になってるやつなんですけど、オープニングにハーモニカを使うんですね。で、あのコロナ感染症の対策のためにずっとハーモニカ封印してたんですけど、最近また出してきましてですね、いろいろこう吹いたり、よく見てみると同じキーのやつがいっぱいもあったりとかってやってますね。この辺またあのプラスチックボディと樹脂ボディの違いなんていうのも YouTube かなんかでやってみたいなと思います。まあ、それと同時にですね、ハワイアンも今後湘南ウクレレクラブのこれ課題曲にしようかなと思います。エクスイーティー、
あれれのえ茅ヶ崎 FM。 はい、ありがとうございました、パンダナスクラブの曲ですね、クースイーティーというのを聞いていただきました、まあちょっとハワイアンには時期が早いんですけど、この辺行ってみたいなと思います。はい、今湘南ウクレレクラブの方ではウクレレクラブのステージ衣装ということでアロハをみんなでこう揃えていってるわけなんですけど、この注文の、まあ BJ が仲介して皆さんからどのサイズですかっていうのと、あと業者に発注するのの中間点をやってるんですけど、これがすごい実は大変で、まあ、人によってはいろいろサイズがあったりとか、まあその辺のいろいろこのやり取り、それから業者の方とのやり取りで、そしたら時期が違うんですよね、今。まあ、アロハの時期じゃないじゃないですか。だから、欠品してるサイズ、L と LL という、まあ、一番、まあ、人気があるんでしょうね。ここら辺が、ちょうど欠品してる時期で、次回入るのが5月のゴールデンウィーク明け。これ明けになるとその前にあるステージとかで間に合わなくなってくるじゃないですか。まあ4月の終わりぐらいに、まだ確定ではないんですけど、外でやる予定があるかなぐらいなとこなんですけども、だからそれに間に合うように、まあ結構出ていただいてる、ステージに上がっていただいてる方のサイズが足らなかったりで、なんとかそれを入れてもらえないかというところで交渉したら、4月の中旬ぐらいには間に合うから、今注文すればですよ。だからうかうかしてて、まあ4月の中旬ぐらいに入るなら後でいいやと思ってると、そこには間に合わない、5月明けになるんですけど、今、注文を入れとくと、その業者の方も、その元を作ってるところに発注をかけて、それに間に合うように今から作業をしてくれるというところなので、これがまた皆さんにうまい具合に伝わらないところ、まあ BJ の LINE の書き方も悪いのかもしれないですけど、だから今もう入金して発注しとかないとそこには間に合わないんですよというところもあり、で業者の方もいつ頃注文の人数決まりますかとか、まあいろいろ大変ですね。次回アロハ作るとき誰かにやってもらおうと思います。
はい、BJ のウクレレの弦は最近また釣り糸になってるんですけども、この釣り糸っていうのはいろんなメーカーから出てるわけですね。で、そのメーカー独自のこのいろんな配合があるんでしょう。実際ウクレレに貼ってみると音が違うんですよね。まあウクレレ弦でもそうですけど、メーカーによって同じフロロカーボンでも音が違ったりするじゃないですか。それと同じように多分そのフロロカーボンの中に入ってる素材の入れ具合、配合具合によって、まあ、その、釣り糸自体の針が強いとか、音では釣り糸は作らないですからね。針が、魚がかかった時に切れづらいとか、細くても強度が高いとか、メーカーはそれぞれいろいろ考えてこう配合するわけじゃないですか。で、それをウクレレ弦に使わせてもらってると、ウクレレ弦用に作られてない釣り糸ですよ。使ってるんですけども、これがまたいい感じにそのメーカーによって音が違って、あ、この糸は柔らかい音がするな。この糸は針が強いな。この音はカキンって、この糸はカキンってした音がするなっていうのがいろいろメーカーによってあって面白いんですよね。で、まあ、もともと釣り糸の太さあるんですけども、その 0.何ミリみたいな、そこがウクレレ弦と同じなんですよね。だからウクレレ弦メーカーは釣り糸のメーカーに発注して作ってもらってる、まあそのメーカー独自の配合を使って、ウクレレ弦メーカーがですよ、多分そんな精度のいい機械を持ってウクレレ弦メーカーが、まあ一部のメーカーは持ってるかもしれないんですけど、自社で作っても売上がそんなにない弦だと、赤字になると思うんですよ。だから釣り糸でいいと思うんです。暗い夜空に一つの星が昇ってくる。寂しい心にどこからか光が差してきた。帰る家はありますか。暖かい日が灯る家。はい、ありがとうございました。アコシュミンネトラジー、そろそろお別れの時間が近づいてまいりました。また釣り糸の方ですね、在庫が溜まってまいりましたので、一時皆さんにお裾分けしてたんですけど、そうすると自分の在庫も全部なくなってしまったんですね。30メーター50メーターあると思うと、一生分いけると思ったら皆さんにお譲りしてるうちになくなってしまって、でどうしようというところでまた揃えていきましたので、はい、欲しいなという方は湘南ウクレレクラブの練習会で直接どうぞ。送ったりということはやりませんので、直接はい、お話しくださいというところ。はい、皆さん釣り糸でいろいろ自分の引きやすい弦とかを釣り糸でこう作っていくと、これまたウクレレの楽しみに奥深くなっていくと思いますよ。まあ市販の弦で大丈夫だとは思うんですけど、ちょっと違うもの、市販の弦より柔らかいものが欲しいな、硬いものが欲しいな、これ選べるんですよね。まあその辺はまたいつかお話ししましょうというところで、今夜のネトラジは以上です。またお会いしましょう。おやすみなさい。さようなら。
が先 FM